今日はですね、現在スーパーで売って出ている犬たちが買えるようになったのはね、80年を経て出てきた犬です。亀岡の木の村で、農業の副業としてエノキタケを作ってた時代に、柿の木から出るエノキタケが一番よく出ると言われたんで、亀岡の木の村の柿ね、これの、半分に切ったらこんな模様、大理石模様ね。耳たぶと同じような感触です、ね、自分の耳たぶ触ったらね、分かる。もう仲間の仲間何かは分からないけどね、綺麗な色をしている黄色や赤やオレンジや、ここはね、夏になったらカエンタケ、猛毒キノコカエンタケも出る場所です、ね、松ぼっくりから菌糸がつながってキノコはこうやって地上に出るわけです。地上に出よう思っても、これ土に支えるもんなかったらフラフラで、子孫を残すどころか。いわゆる猿の腰掛けの仲間との違いというのが、この肉が茶色、猿の腰掛けの仲間だと肉が白色なんですけど、これは茶色っぽいというのが特徴です。さ、同じ桜の木やけどね、面白いのが出てます。はい、北谷君の解説してもらいます。はい、ここに、桜の木から生えてるキノコがありますけど、これツガサルノコシカケというキノコです。で、まあ、ツガっていうのは針葉樹ですよね。でツガサルノコシカケっていうのも基本的にはツガとか、あとこの辺だと赤松とかによく生えるキノコなんですけど、まあ、先ほど佐野先生もおっしゃってた松から生えるヒラタケとか、まあ、そういう感じでこう、本来だったら針葉樹からよく出るツガサルノコシカケが広葉樹から出てるという、そういうケースになる。僕掘ってみるか、これ松笠出てくるで。これはね、そんなに深くない、松笠からすぐ出てるからね、そんなに掘らなくてもいいです。松笠から出るね、御三家、松笠きのこもどき、ニセ松笠しめじ、そしてこの松笠竹で、この松笠竹が一番ね、数少ない。持って自分で、みんな見せてあげて、見せてあげて、あら、これですよって。これもみと松針葉樹ね。チームあるしね、ここね、いろんな樹種が固まってるから面白いところですよね。小吹き黒土。ここにも見て
まで出る肉こう焼くたけ、ちっちゃいやつ。これ、このピンク色の。で、古くなると白っぽくなるけどね。こんなんもキノコなんです。びっくりするでしょ。ちょっとピン、肉、肌色の、細かいやつ。